皆さん、こんにちは。小松です。まだ宇宙戦艦ヤマト220号は見てないんですが、だいぶ前に予約したアスカが届きましたので、レビューが照らすグミ制作を行っていきたいと思います。ドレッドノートの改造鑑定ということだったので、ドレッドノート級足すアスカ追加パーツだと思っていましたが、結構オリジナルパーツ多くないか？パッと見た時は、ドレッドノート級に甲板足しただけのような印象でしたが、結構変化点が大きいのかもしれません。ランナーが結構細切れになっているので、開発担当の方の苦労が伺えます。早速、説明書の順番を無視して台座を組み上げております。台座が好きだからというわけではなくて、ヤマトの艦艇は結構折れやすいアンテナ類が周囲に飛び出ているので、保持用として使うためです。湯口をヤスリ掛けして、接着剤で支柱を留めれば完成。多少ウェルドっぽい模様が出ていますが、艶消しを吹けば目立たなくなるので気にせず進めます。保持用台座の準備もできたので、船体組み上げに入ります。このパーツはドレッドノートと共用ですね。思い込みかもしれないんですが、艶消しを吹くと、ちょうどいいグレーになるような生地色なんですよね。樹脂色の調整ってやったことあるんですが、かなり大変なのでよくやるわ、と思ってしまいます。湯口は、ニッパーで、二度切りの後、ヤスリ掛け。説明書の通りに船体を組み上げていきます。この辺りは、ドレッドノート同様、ストレスなくパチ組みできますね。ガンシュパーツの組み立て。なぜ、この小部品が別ピースなのかわかりませんが、引けの問題かな？船体のベース完成です。まだドレッドノート。引き続き艦首の波動砲。部分の組み立て。開口部にカバーがついているようですが、これはいざという時には使いますぜ、なのか埋めてしまったのか。ネットの説明見ても武装に入っていないのでおそらく使えないんでしょうね。機能は完全に取り外していない。復活させようず。とか真田さんが言ったらかっこいい。一応波動砲につながる導光透明パーツは取り付けるようになっていますね。まだ小松の真田さん頑張る論は生きているようです。艦尾につながる艦艇部のパーツ取り付け。これはオリジナルパーツですね。ドレッドノートと違い、底部分を大きく拡張、小型エンジンを多数配置し、甲板下部に収納スペースを確保しているようです。細かいパーツはピンセットで、ゴッドハンドの幅広ピンセットが、個人的には結構おすすめ。パーツに傷がつきにくく安定して保持できます。造装を組み立てて取り付けます。こういうパーツ、航空機プラモなどでは、たい焼き形状で中央部に接合面が出てしまうのですが、筒を組み合わせて構成しているので、接合面の処理が不要。非常にありがたい。飛行甲板設置のために拡張された観測面パーツの取り付け。イラストでは、すっきりしているように見えて、結構管の幅を広げていますね。武骨な感じですが、個人的には割と好き。現代の駆逐艦にも似たシルエットです。アスカ一番の見せ場、飛行甲板を取り付けます。基本的には輸送機の発艦用ですかね。コスモシーガルを2機搭載しているようです。海で、この甲板に大量の補給物資が置かれ、それをシーガルに搭載、発艦しているシーンなんて、なかなか絵になりそう。船体が組み上がったので、艦橋部を組み立てていきます。ここは、ほぼほぼドレッドノートと一緒ですね。と、思いきや環境背面に司令塔のような構造物が追加されています。航空甲板の指示はここから出すのでしょう。なかなか細かい。
機銃やアンテナ類を取り付けます。ヤマトと比べて機銃は少ないので助かる。特に発光させる予定はありませんが、説明書の通りに LED ユニットを組んで環境に仕込んでおきます。一箇所ビス止めのヤマトシリーズ恒例の LED 発光ユニットですね。船体に環境を取り付け、ここは LED パーツの電池交換や点灯のため接着剤で固定しないようにします。手法の組み立てに入ります。方針を応答組み立て後に取り付けられるのは非常に楽で助かります。だいたい先に目に見えたものを組んでしまうんですよね。で、後で入れ忘れたパーツが出てきて泣く泣く外すんですよ。手法を取り付けて組み立て完了です。こいつ、補給艦のくせに6門も大砲を積んでやがる。補給母艦と言いながら普通に戦闘できそうです。デカール張り付け作業に入ります。今回は甲板もあるのでデカールが少し多め。ドレッドノート級で苦戦した分厚いシールはなくなり、今回シールは台座のネームプレートだけに。あとはすべてデカールになっていました。マークセッターを塗った後、デカールを貼っていきます。ここでもゴッドハンドの幅広ピンセット大活躍です。先端が尖っていれば尖ってるだけ良いと思っていた時代が小松にもありました。先端が尖ってるとデカールが破れてしまうのでおすすめできません。プラピンセットなども試しましたが、ぐにゃぐにゃしてどうも使いにくい。今のところ、これ一択で使っています。今回すべてデカールになったのでやりやすくはなったんですが、細かいパーツはすべてバラバラ。デカール透明部分をできるだけ少なくするためなのか、筋彫りにかからないようにするためか、細かいデカールはそれぞれ独立しているので、位置関係はフリーハンドで決める必要ありです。こういう長尺もののラインを平行に配置していくのはなかなか大変。そして、このデカール最大の難関がこれ。輪っか形状になっていて、中央部の余白にもデカールをレイアウトされています。中央部のデカールはあらかじめ切っておかないとスライドするときに巻き込まれる。でも、中央を抜くとデカールをスライドするときに支えがないので怖い。中央部を抜いてスライドしてみますが、怖えな。失敗して絡まったらリカバリできる自信がねえ。かろうじて成功。久しぶりに、ちょっとデカール張りに緊張しましたよ。これを超えられたら、あとはいつも通りのデカール張りです。これはカタパルトかな？誘導路ではないように思いますが。艦名デカールなども貼っていきます。こういう時も、船体を持ってデカールを貼ると、せっかく貼ったデカールが手についてしまい、産地が下がるので、台座に固定した状態で、必ず、台座を持って作業をすることをお勧めします。この A ってアスカの A ですかね？随所に第二次大戦の航空母艦の雰囲気が取り入れられていて面白いです。デカール張り付けまで完成しました。おお、なかなか、この状態でも映えますね。墨入れを行います。墨入れには水筆を使い、タミヤの墨入れブラックを入れて流し込みます。今回いつも使っているペンテルの水筆がなかったので、別メーカーのものを使ったんですが、出が良すぎてやばい。墨入れをしているのか、ウォッシングをしてるのかわからなくなってきました。後で余分は拭き取るからいいんですが、ちょっともったいない。塗料が乾燥したら余分を取り除きます。メラミンスポンジを小さく切ってクリップに挟んだものを使うと墨が除去しやすいのでおすすめ。
メラミンスポンジで取りきれない奥まったところは、平筆を使って除去します。少し固めの筆の方が墨を除去しやすいようです。最後に艶消しを吹いて十分乾燥させます。これで完成です。やはり、墨入れと艶消しを吹いたら雰囲気出ますね。参考に、墨入れ前の写真も載せときます。では、最後に、完成写真のスライドショーをご覧ください。